そうですね。勘ですかね。いえ、釣り歴はそんなに長くないですよ。でも、自然を愛してる歴で言うと、27年ですからね。やはり私が愛した分、自然が返してくれたんじゃないかなと思いますね。ビビビッときまして、もう、これは根がかりではないなと思いました。命の鼓動を釣り竿を通して感じることができましたね。いえ、食べてないですよ。やっぱり大きくなってまた戦いたいですからね。番外編焚き火チャレンジ。くそ早くね早かったか。終わり。消えた。くそくそ。あれ。これはもう来たね。来たな。あと消える前に継ぎ出せると思うか。怪しいな。木に皮についたな、だいぶ。頑張れ頑張れ。皮ついたな。落ち着いたなこれ。来た来た。黒煙がすごい。皮すごいね。うん。もうあとはもう適雑に置いても大丈夫だ。よしよしよし。風向きが。皮すご。やっぱ皮すごいな。持つね。ね。この辺の太いやつね。よいしょ。なんて日だ。